天真爛漫だった少年はなぜ希代の凶悪犯罪者になったのか。黙れ！うるせえ！殺すぞ！こっち失うもんねえから。事件直前、近隣住民に男が発していた言葉。子供はあんなことやっちゃいけないよね。まあそう長いやっちゃいけないなんだろうけどね。みんなの設置が一人で死ななかったんだよね。話しかけんな、ふざけんな。パクられた。事件直後、瀕死の状態で住民や警察に男が発した言葉。親子喧嘩はするし、ねえ。やっぱり、だって母親いなかったでしょ。親も手に負えなかったのね。ガソリンを使えば多くの人を殺害できると思い実行した。どうせ死刑になる。9割以上の皮膚が焼けたにもかかわらず、奇跡的に命はつながれ、少しずつ供述を始めた男。ちょうど2、3日前にふっと思い出したんだよね。ストレッチャー乗ってる時にギラって見た目、あれが忘れられないんだよね。あまりにもこの写真とかけ離れちゃって同一人物と今でも思えないんだよね。長い間にいろんなことがあったんだね。36人のクリエイターの命を、未来を奪った青葉真司。男は43年の月日をどう生きてきたのか。27日で逮捕から1年。現在、公判前整理手続きが行われているが、あまりに被害者の数が多く、初公判がいつになるのか分かっていない。真実はどこにあるのか。私たちはそれを探るため、青葉真司について取材をすることを決めた。今から43年前の1978年5月、3人兄弟の次男として生まれた青葉真司。幼少期は両親と兄、妹の5人で埼玉県内のアパートで暮らしていた。当時住んでいたという1階では商店か何かを営んでいた様子もうかがえる。取材を進めると、この頃の青葉を知る人にたどり着いた。この小学校、学区が南北にこう細長いんですよね。小学校の学区がね、細長いんですよね。うち南側の一番外れで、長男でまだ友達あんまりできなかった時で、この端っこの学校までね、見たことない子が遊びに来たんですごく印象が残ってたんですよね。長男が青葉と同級生だったという女性だ。小学校の時は天真爛漫な元気のいい残ってたし、親として最初の子供に友達ができるってすごく嬉しいんだよね。で、近所に遊ぶ子あんまりいなかったからね。ですごく嬉しくて印象に残ってた。よほど嬉しかったのか、記念に写真を撮影したという。その中には今までメディアに一度も出ていないという写真も。この顔見るとね、なんか別の世界の出来事起きちゃったみたいでね。経済的にもないよな。
いろんなことが起きすぎちゃったよね。なんて人生なの。なんかおじさんが好きな。小学校の卒業アルバムに書いた将来の夢は大金持ち。どこにでもいそうな小学生だったようだ。しかし当時を知っているからこそなのか、女性の口からは思いがあふれ出す。一瞬変えちゃったんだよね。一瞬変えちゃったの。そこの家住の家賃。起こす前までは同情の余地だけど、あの事件起こしたらもう全く同情の余地はないよね。そういう環境だったら、あんな事件を起こさない人がいるでしょ、世の中で。そうでしょ、そういうふうに生きてきたんだもんね、みんなね。どんな苦しいことがあったって、ね、変な言い方したら自分でね、死んでしまった方が自分で切りつけて、ね、逆恨みみたいなことしちゃいけないよね。女性が言うそういう環境とは、ご存知の方も多いと思うが、青葉の複雑な家庭環境にある。1991年、さいたま市内の中学校に進学した青葉。この頃の青葉を見かけた人に出会うことができた。別に挨拶するわけでもないしさ、そういう子だったよね。ただ黙って。で、暗かったよね。なんか、暗かった、なんか明るい子じゃないよね。これは、記憶してるのはね。そう、まあ、いつも下向いてね。下向いて、こうね。で、そうかで言って、じゃあ、遊び出るわけでもないしね。友達なんてあんまりなんてないかな、よくわからないんですけどね。そんなに遊び行ったりっていうのは、こうじゃなかったような感じしますけどね。1994年、中学校を卒業した青葉は定時制高校に通い始める。天真爛漫な子供とはかけ離れてはいったようだが、埼玉県庁で非常勤職員として働くなど、社会とのつながりはまだあったようだ。いい青年、真面目で仕事に忠実。声を荒げたり怒ったりすることもなかった。当時の上司は青葉をこう評した。正確な時期はわからないが、両親は離婚し、埼玉県内の別のアパートで父と妹の3人で暮らしていた青葉。明らかなターニングポイントが訪れたのは成人した頃のことだった。なんか畳がね、なんかちぎられますって言うから、首吊りとかそういうんじゃないよね、それもね。畳ほら、部屋の畳、そう上げたらって見えるじゃないですか。なんか血だらけとかなったって言ってましたよ。その方が、最後に、亡くなって自殺したんですよ。お父さんも自殺して、娘さんも自殺したんですよねっていうことを言ってましたね。次回、青葉、人生で最大のターニングポイントに迫る。